はい、こんにちは、カズボーです。ドラゴンボールフュージョンズ続きをやっていこうと思います。今回はですね、前回からね、ずっと100人抜き当てるんですけど、おそらく100人抜いたら称号がもらえてね、またフュージョンできるバラエティも増えると思うんですけど、まあね、その100人抜いて、まあ今ね、2位まで来て、あと1位だけなんですよ、残すはね。だからそこに来てね、まだちょっとね、セルをちょっと入れてなくて、まあちょっとなんか物足りないなと思うことでね、今回ちょっとセルを入れてみたいと思います。ということで、まあセルを入れることにより、ある、まあね、キャラクターを作れるので、フュージョンでね。まあそこまでやりたいかなって思うのでね、まあ出てくるまで今回やりたいと思います。まあセルの出現が第3層と第4層の S ですね。時空の裂け目 S で出てくるみたいなので、まあそのね、S 開くまでやっても、S ね、開いて出てきた瞬間からね、またね、そこから、まあ戦闘をね、見て、フュージョンやっていきたいと思います。来たー私のパーフェクトなパワーをってね。やっと来ました、セル。やっぱセルジュニアと来ますよね。前回アタックやって外れたら嫌なんで。え、倒れないよな。おぉ、セルだけ見事に外していった。ゴルスで全開アタックでいけるかな？なんかデコピンでもいけそうな気がするけど。お、いいね。あわよくば、限界突破、カメハメハで。お、いい感じ、いい感じ。止まる、ダメ？あ、ダメだ。たまるけどデコピンでいけるかな？ 9608。これで入れば、美味しい。よし、来た！よし。よし、来た。あとはね、セルジュニアを軽くね、守んであげればいいかなっていうね。これで一通り、ね、仲間に入れたいキャラは入ったので、あとベジータとかですね。これで倒せるので。はい、セルジュニアは入ってる感じなのでね。オラまた戦ってやるよ。私こそが究極の生命体だ。はい、セル入りました。 S ランクですね。 S ランクでレベル70からスタートですね。あ、地球人なんだね、一応ね。ドクターゲロにより作られた究極の人造人間。多くの戦士の細胞から作られ、同じ能力を持つ。17号と18号を吸収して完全体となり、セルゲームを開いて悟空たちと戦うとね。なのでね、こっちから行こうか。まあ、クイックラッシュカメハメはもっと使えますからね、これね。超再生能力。1ポイントが中程度回復。王者の風格。敵のレベルが低いとステータスアップ。レベル79でフルパワーカメハメは使えるようになりますね。はい、セルの衣装が着れるようになりましたね。はい、フュージョンなんですけど、はい、来ました、セル。セルができるのは3体。ここできるかな。あ、条件全部揃ってる。じゃあ1体ずつ見ていきましょう。はい、セルと16号ね。まあ、条件がセルがレベル40超えてる、人造人間が40超えてる。なのでね、まあ普通にできる感じですね。レベルさえ上げればできますね。X フュージョン。フュージョン。おお。
新たな戦士パーフェクト16号が誕生した。パーフェクト、もうセルって言葉が出てこなくなっちゃったね。セルなんだけどね、色が若干薄くなってるかなって感じはしますけど、まあ、久々はいいでしょう。はい、パーフェクト16号ね。セルと16号がエクスフュージョンで合体した姿、究極の人造人間。歯向かう敵は誰であろうと容赦しないが、弱い者いじめだけは嫌いな様子。まあね、16号の優しさが入ったセルみたいな感じかな。まあレベル100になってますけどね。もともと16号が100だったのでね。絶対サポート X、 選んだ味方のサポートアタックに参加する。おー、増えますね。やっぱ16号分もね、戦闘準備が増えてます。バトル開始時に記録玉が1たまる。タフネス、タイムラインが交代しにくくなる。要はね、攻撃受けた時にあのね、まあ次の行動になる、まあ順番っていうのかな、速さがだいぶ遅くなったりするんですけど、まあ要はね、リングアウトしたらすごく遅くなったりしますよね。それがね、交代しにくくなると。まあリングアウトは減りますけどね、おそらくね。ロケットパンチとかね、デスボールとか使えますね。ヘルズフラッシュとかも16号の技なのでね。じゃあまた合体していきたいと思います。はい、じゃあセールと、これね、17号。17号はまだ合体してないんでね。はい、こっちもね、条件はレベル40を超えているということなので、フュージョンしてみましょう。おう、こっちはセル17号になっちゃった。パーフェクトじゃないんですね。はい、セル17号ね。スーパー17号とパーフェクトセルが合体。スーパー17号、スーパー17号じゃなかったよね。究極のマシンミュータントと究極の人造人間の合体は究極の人造戦士を呼ぶにふさわしい力を持っていると。絶対サポート、選んだ味方サポートアタックに参加する。スピードの極みとね、タフネスが増えてますね。スピードの極みは行動時間までが、行動までが短くなる。まあ、バリアーとかね、使いますね。17号ですね、これね。ハイパーバリアー、レイジングラッシュ、ハイパーマッハキックとかも17号ですね。はい、そしてまあメインがここですね。ここね、フリーザ。おお、やっぱり G になるんだ。強い。しかもこれHP72000 あるし。セルとフリーザがレベル60を超えてると。ストーリー、マキシピニチを倒せをクリアしている。要は全クリしないと入らないキャラってことですね。はい、では、フュージョンしてみましょう。フュージョン！きた。新たな戦士、セルーザが誕生した。やっと自分で使えるようになりましたね、これね。まあ、ラスボスの、まあ、ラスボスというか、真のラスボスというか、そんな感じですよね、これね。はい、セルーザね。セルとフリーザがエクスフュージョンで合体した姿。紳士的な態度で邪悪な心を隠している。戦いをゲームのように楽しむが、負けた相手の復讐は忘れない。まあね、セルとフリーザ。もうね、混ざってますね。異星人なんだね、これはね。はい、ということで、まあ、今回はね、セルを仲間に入れたことによって3つのフュージョン姿を見ることができました。なので、ね、実質ね、ラスボスがおそらくマキシピニチなんですけど、まあその後にね、一騎打ち、まあ一方的な一騎打ちでね、もう絶対勝てる一騎打ちなんですけど、セルーザが出てきてね、まあ最後勝ったんかどうかわかんない感じで、まあエンディングを迎えたっていう感じの終わり方だったんですけどね。まあそこのね、ラスボスの後に出てくる感じですね。真のラスボス、セルーザかな。まあそれが入った感じです。なのでね、まあ強さ的には、はい、強さ的にはね、まあこんな感じですね。HP が 72,000 あります。72,598 ね。格闘技弾防御。防御がね、やっぱり、まあ1605あるかな。こうカロリーとか1800とかあるんですけどね。まあね、その分、他が低かったりもするので、まあ格闘がちょっとバランスいいかなと。まあね、ちょっとだけ高いかなって感じがしますね。なので、使えないキャラではないと思いますよね。G なのでね。まあこれも使っていけるときだったら使っていきたいと思います。なのでね、称号を手に入れないと、やはりこの主人公も全キャラとフュージョンできるんですけど、まあ悟空とフュージョンしないと、このね、スーパーサイヤ人ゴッドの悟空とフュージョンできないとかね、スーパーサイヤ人3の悟空とフュージョンしないとダメとかね、いろいろ条件あるので、またそれはね、その称号を全部取った後にね、
こんなフュージョンがありますって感じでね、一番最後の方にね、やろうかなと思います。なので、今回、セルーザ手に入れることができました。なので、ご視聴いただきありがとうございます。次の動画でお会いしましょう。